大家好，这里是玛莎。这一次无缘巴别塔首杀了呢，因为晚上回家才有时间。大家就当是借口吧。这一次的巴别塔大家应该看到了，有很多人都说比之前的简单，其实也不全是。这次的巴别塔都是群怪，其实很恶心的，但是也给了很多的加伤的增益。总而言之就是能秒就简单，不能就很难。这一次的视频先给大家演示一下满分流程吧，之後會出更詳細的攻略。てふわっと気
してそっと向いた今度は遠く向こうの方へこれまでにこそ踊ってみようぜ動けるまで転がっていこうぜ聞こえてんなら声出していこうぜ愛はあるぜどうせだったらどうだっていいだろうもう一回もう一回どうせ僕らの声愛はあるぜずっと前から聞こえてたいつかポケットに隠した声が声らで一つ踊ってみようぜ描けるまで転がっていこうぜ聞こえてんなら声出していこうぜ強く